捨て去られた胎児は母親の存在を求め泣き叫ぶ。わけもわからずに母親の体内で見たいくつもの地獄の情景が繰り返されている。いつまでも泣き止まない双子の姉を私は憎んでいた。気がつけば憎み続けたお姉さん私の目の前で息絶えていた。震えが止まらない気の小さい私の両手、いつも夢に出てくるあの光景。お姉さんが顔面の崩れた、お姉さんが泣き叫ぶ姿、消えはしない、もう永遠に永久に消えることはない。Then you